よっしゃあ、6時半か。まあ、ええ時間かな、これな。いやー、学校明日で終わるで、しかし。はい、どうも、パジャマス協会でございます。今日はそんなに疲れてません。はい、あ、ちょっと夕方疲れたかな。夕方実家行って、ちょっとね、おかんの金魚の飼育の手伝いしてきてたんで、ちょっとバタつきましたけども、あ、今日はもうこれにしよう。あれ開けてないかな、かのかな。まだストックね、5本あるんでね。だけど今日は森若で、いや、もうあの明日でね、学校の授業終わりなんですよね。ですんでね、ちょっともうこの今日はちょっとゴージャスに、まあ明日はもうちょっとゴージャスに、もしかしたらすくかもしれんけど、まあしないかな。まあだけど明日で終わりなんだな、学校な。なんかね、ほんとね、明日で終わりなんやな感が今日出たんですよ、一日学校で。なんかいつもとなんかちょっと一緒のようで違う一日だったな、なんか雰囲気が、もうこの2回で終わりですみたいな感じだったし、授業も明日で終わりやしさ。なんかこの1日前、まあちょっととりあえず酒飲もうそんなことで酒飲もう。わかるかな。なんかね、ちょっと今日もあのコメント返しせず、この尺だけで終わらせて終わろうと思ってるんですよ。この尺だけ終わって今日中に投稿しようと思ってるんで、これ学校今日で終わった日の夜に、いや明日で終わるんや言う動画を撮ったってしゃあないと思ってるんで、俺はもうこのままこれを編集して、下ゲームね、あと4話か3話ぐらいで終わりやからさ、今日見終わるから、うん、まだ時間大丈夫ね。乾杯。今日はお寿司と中華のこういうなんかそういうやつ、オードブル的なやつね、うん、買ってきました。なんか明日の飯っぽいよね、この感じね。ちょっとパーティー感あるから、いや今日だけど正直ね、学校早着こうと思って行ったの、いつもよりちょっと早めに行ったんですよ。20分、学校いつも10分前とかに着くようにするんだけど、20分前に着くように出て、で今日は飲み屋とかの予約をしてたから、卒業式後の飲みのね、どうしますみたいな感じやな、やっぱり。でさ、いきなり朝さ、予約の方大丈夫でしたか、ありがとうございますとかって言われてね、奥様に、まあ奥様、皆さん奥様なんです、ほとんど奥様なんだけど、いえいえもう予約しましたよっつってね。ほんで俺一応作ってきたんでっつって、QR コードと店の名前と電話番号と場所、地図、住所書いた紙をね渡したんですよ。わあすごい、ありがとうございます、優しいとかって言われてさ、なんかちょっとはにかみながらさなんかこの学生感いいよなー思いながらね。でそれ渡して朝早いって、んで、あ、まあそうだよ、クラスの生徒が18人かな、でもうガチの学生じゃないやん、もう言ったら高校生とか専門学校生やけど、社会人の学生やん、言ってもね、主婦にしたって一応もう日常生活の中の学生ではないわけなんで、わざわざ時間割いて一時的に来てるっていうだけの学生やからさ、なんかなんか分かっかな、俺らが高校とか、それこそ高校卒業してから学校とか行ってたとしても、その時はガチの学生やん、日常生活学生やん。そんな時ってさ、学生の感覚なんてそんなないのよね。だって他の感覚がないから、学生が当たり前やから、学生の感覚ないのよ。
学生気分そんなないのよね。学生ねんけど、わかるかな、この学校当たり前すぎて。うん、だからこれは社会に出てから学生になると学生感がすごい特別な、特別なんですよ。わざわざ学生なんですよ。わざわざ学生なんですよ。前も言ったけど、それぞれ時間を割いてしてる。普通の学生は時間割いていってないじゃないですか。毎日それしかやることないから。でも俺らぐらいになってくるとそうじゃないかな。誰のね、それがいいのよ。なんか学生、逆に 学生感があるのよ、うん、もっと厳密に言うと勉強しに行ってる感があるの。学生、難しいな、この感覚。学生感覚はないのよ。だけど学校通ってる感覚があるのよ。だって日常学生じゃないから、学生気分ではないのよね。なら何が起こっていくかというと、例えば俺らからすると仕事を休んででも行かなきゃいけないとかね、休みを返上していかないといけない。最初すごく面倒くさかった。長いな、一日長いな、授業とか。半年ぐらい俺はそれ思ってたんだよ。こんなこと半年も、一年半も続けんのとかさ、思ってた。もっと言うのは早く終わってほしいなって。今俺と一緒の気持ちの人もいると思うし、共犯の人たち、奥様連中から言うと、仕事、家庭があるわけや、家の家事ね。結構ボソッと人にそれ言ったの。これで家出る口実が行かなくなったわって言って。ああ、なんかそういう感覚もあんねやな、思ってさ。この日は家開けてもいい、家出て行って、家のことほっといて、でもほっとくわけじゃないのけど、行くからなと、私は学校行くからもうできひんでって言える日がなくなったと、一日が。一日が。言える環境がなくなったって言ってね。これ多分俺らには感覚ないんですよ。休みは休みやから。ただ奥様からすると休みの日でも家のことしなあかんから、他の逆に学校行ってって、うん、クラスメイトと喋ってたりとか、ご飯食べ、まあ、もうみんな集まって、女の子でご飯集まってご飯食べてんの。やっぱそれが楽しかったみたいで、なんか寂しいなぁ、いう話になって。前も言ったけど、俺そんなに輪に入るタイプではないんですよね。あんま深入りしないから、俺。日常的にもね、そこまで。そんな俺でもやっぱりこの1年半行ってるうちにね、その中でも仲いい子が人が出てきたりとか、一応喋るようになってきたりとか、喋ったりする人もいたりとか、喋ったり喋りかけたりとかする環境、関係にもちょっとなってきてるわけね。そんな俺でもやっぱりうまく明日で終わるとなってくると、ああ終わんなって思うのよ。あんなにか前は長いなとか嫌やな、面倒くさいと思ったもんでも、だからこれ以上続けたら全然続けたくないけどさ、なんか名残惜しさはね、ちょっと名残惜しい気持ちもある。で、なんか俺が本気で思うんやから、俺でもね、俺今まで一回も思ったことないよ、そんなこと。学生時代なんで、卒業とかも終わったぐらい前とか、多分でも学生じゃないから、学校に通ってる人間からやりきった感もあるけど、
なんか新鮮な環境がもう終わってしまうと、なんかいつも通りの生活に、1年半前と一緒のような生活に戻るんだなっていうのでまあちょっともう通うのは嫌やけど、でもなんかちょっと寂しいなっていう、終わっちゃうんやっていう気持ちにね、ちょっとなってますわ。それってだけど、明日は明日はまだ違うんで、明日は終わったなっていう感覚なんですよ。クリスマスマンスでいう、クリスマスイブってね、あ、クリスマスやな、明日クリスマスやなっていう気持ちであんのの、ちょっとセンチメンタルな感じ。前日が一番ちょっとピークっていうかね、俺の中で今、ああ明日で終わるんか、いよいよ最後やなっていう。ドラマとかでも来週最終回って行く方が、ああ終わっちゃうんやってなんですよ。最終回始まったらもう腹くぐってるしさ、逆に言うとババッと1日過ぎたりとか一瞬で終わっちゃうんやと思うけど、今日はまだその気持ちが長く続いているというか、長く続けられるように起きている限りは、すごい遠いとこから来てる人がいるんですよ。4時前に起きて学校通ってきてる子、遠いからね。そんな人なんてさ、俺から比べてさ、何倍も大変な思いしてきてると思うの。4時前に起きて、こんなにしても嫌やしってね、遠いから。で、早く着いたら駐車場で、ね、車止めて寝てて。で、学校来て。で、帰るという。で、そんな人でやっぱりね、終わるの寂しいな、都会で喋っててさ、でも終わるの寂しいっすねって。なんか終わっちゃうんやねっていう話で、もうそれ終わるけど、なんかこれ終わっちゃうというのが、ええ大人やしさ、高校生とか大学生の友達みたいな感覚でではないわけですよ。それぞれの生活に戻るから、もう一生会わへん人だっているわけですよ。もちろん大学とかもそうかもしれへんけど、大学高校でもそこから一緒会わへん人もいるかもしれへんけど、こんなおっさんになってくるとね、多分若い時なんかより出会いっていうことがすごくね、貴重なんですよね。それもリアルな出会い。俺みたいにこうやってネットでさ、配信してて、飲み会で、ね、リスナーさんと会うっていうこともあるけど、やっぱそこのとこは特殊なんですよ。だって俺は知らんもん、その人ら、もともとは。見たことも、会ったこともない人。向こうからしたら、上っていう人間をこう、見て、YouTube とかで見て、来てるから、俺っていう人間に、俺から会いたいって会いに行くんじゃないもんね、これね。会いたいと思ってもらって、じゃあ一緒に飲みましょうかっていう感覚やからさ、なんか受け身の状況だっていいんだけど、学校って、ね、受け身でも自主的でもないのよね。その人数でいるから、その人数内でじんわり交流ができる。最初から仲良くなる人もいれば、最後まで喋らない人もいると思うし、だって俺1年半ってけど、1回も喋ったことない人もいますよ、もちろん。もっと言うの、前の席の人とか俺喋ったことないもん。今ね、今の席順、席順コロコロ変わってきちゃったんですけど、今の子が入れて、前の席の人は喋ったことない。喋ったことない人結構いますわ。
もういいんだけど、今18人クラスメートがいて、喋ったことないですよ。俺は多分、極端に喋ってないから、言うほど。何や、1、2、3、4、5、あ、喋ってないな、5。5人ぐらいいますよ、とっても。うん、挨拶程度ぐらいだったよね、会話っていうのは、うん、でもね、これがね、武蔵吉井の後の飲み会をもう予約してあるんだけど、一回も喋ったことない人ももちろん来るわけですよ。もちろんそうやしね、一緒の学生やからさ、その瞬間に打ち解けてさ、その人も悪いっていうのもまた、なんか、あ、もっと前から喋っとけばよかったなと思うようなこともあるのかもしれんね。まあただ、今日さ、さっきもちょっと話戻るけどさ、帰り際にさ、悪い仲を言う男の人がさ、あ、終わっちゃう、なんか寂しいっすねって話してね、思ってんけど、別に。あくまでええやん、また俺の感覚で言うとね、例えば近く来たら、連絡もらったら行きますよ、的な感じやしさ、なんかちょっと今の出会いは出会いでちょっと大事にしたいなと思う気持ちになれてるよね。なんか何年かな、もう一生会わへん人ももちろんいると思うし、これからのうち例えば会うと、卒業式が終わってから会う人なんて多分ほとんど会わないと思うんですね、ほとんどの人は。だけどその中でも一人か二人卒業してからでも会う人間が出会えるっていうことって、この年齢になってくると仕事とかの付き合いしがらみとか近所とかそういうことのしがらみ以外での人の知り合いってさ、すごく貴重よね、うん、貴重やなって思う。あ、乾杯。あ、だけどこれどこまでか分からへんねんな、ほんと社交辞令的なこともあるから、社交辞令ってほんまにその時思ってたって結局時間が取れずに会えへんとかいっぱいあったね。まあさあさあ、お疲れ様でしたって言って終わって別れんのと、また会いましょうよって言ってほんまに会うか会わへんけど言って別れんやったら、社交辞令また飲みましょうって言って別れる関係の方がいいかなと思うね。うん、これ人生初なんですよ、ほんまに。なんかちょっとこの感慨深い気持ちになってる、明日学校終わりって。こうやっておっさんになってから学校行っていくからと思うんだな。何の学校とは言わへんよ、言うつもりはないけど、別にまあ学校や、何かの学校や、うん、1年半去年の9月から通い始めて、毎月行って1年半、いよいよ明日が最後です。授業を受けるのはね、もう次は卒業式しか残ってないから、学校行こうと。最終回ですよ、私の学生。最終回じゃないか、最終回はやっぱりね、卒業式か、卒業証書もらうんですよ明日なんか集合写真撮るって言ってたね、こういう。
学生として写真撮ることなんて、この先にないと思ったけど、ないって、そんなことも想像したこともなかったけど、卒アルとかそんなんないけどね、この人も。多分みんな持ってるんですよ、絶対に。まだ普段の日常は戻っていく、普段の日常に戻ると。多分これだけじゃないと思うわ。このなんか非現実なの、学生時代が非現実やったんやけど、もう現実なんやけど非現実的な状況、それが終わって、また1年半前と一緒の生活が。トマト住みよう、普通の方法食べたけども、まあ1年半前とね、一緒の生活にね、戻ることとなると思います。はい、というわけで、まあ、食べたしね。あとはもうチビチビ飲みながら、下げゼロ最後まで見て、明日もちょっと早起きして、ちょっと早めに学校行こうかななんてね。最後だし、授業慌てても行きたくないし、うん、ちょっと早めに行こうかな、なんかその最終日的な空気ちょっと味わいたいかなって思ってるんで、明日も早く、10分内、20分前に、10分前かな、20分前に作ろうね。早く行きたいと思います。というわけで、もう食べちゃったんで、この前これ編集して、今日のうちに投稿したいと思います。というわけで、ごちそうさまでした。パチモソ、明日で授業終わりです。明日はまたどうだったか報告したいと思います。というわけで、パチモソ協会でした。おやすみなさいませ。Thank you.